はい、5月26日の相場が終わりました。さすがにちょっと一休みが入りましたかね。過熱感数字いろいろあるんですけどもね、この25日線とこの乖離とかのパーセンテージあるんですけども、パッと見た目でね、25からも随分離れて、5日とも随分離れて、で、史上最高値を更新して、さすがにちょっとお休み入るかなという感じですよね。空も1個2個ついて、今日つきますとね、3空踏み上げは売り迎えということになりますんで、そこまではいかなかったということですかね。で、新聞各紙なんかでも結構利益確定の売りが入ってくる要素が揃ってきたと。で、利益確定と下がっていくイメージがあるんですけどもね、最近の相場、上がり強いんでね、上がりにくくなってきてるという感じだけはあるという感じじゃないでしょうかね。